仕事外出でお昼休み1時間40分。今回は時間がたっぷりあるので歩いて、初めてコーヒーアラビカさんに入ってみました。このサンドイッチセットをいただくことにします。アイスコーヒーと卵サンドです。なんか昭和な感じじゃねんけども、シンプルなサンドイッチめっちゃ美味しかった。ごちそうさまでした。実はこれ以来お昼はずっと階段の隅っことかでおにぎりをいただいてます。さっとおにぎりを食べてウォーキングをしています。最近こっちの方が気が晴れるんです。仕事終わってホットモットさんに寄りました。今日は家に帰って晩酌はハイカラの、今戻ってまいりました。皆様こんばんは、イタリンです。皆様ただいま戻ってきました、イタリンです。ホットモットがふにゃってなってるのが、ホットモット唐揚げボックスです。あ、大丈夫や。それと氷すぐ冷凍庫に入れます。着替えます。スカートガウチャパンツでも履いておきます。冷えすぎ。今日も一日お疲れ様です。かっぱい。トマト、まずベジファーストトマト、トマトと唐揚げ、それだけでいい。もう唐揚げとハイボールかビールか、その時の気分でそれだけあれば十分幸せです。これをここにお塩、ジャンキーのお塩、ダイエットは明日からの永遠永久ループです。いただきます。塩ちょっとして、レッチャマのレッチャマのフードが変わりました。ランクアップして、値上げの上にランクアップしたんで、頑張って働きます。帰ってきて残ってるもやしのサラダ、もやしきゅうりサラダを食べて、あとトマトとそうめん食べながら独断の仕分けをします。